はい、おはようございます。これが24時間オープンのトイレです。冬もシャッター開けて入れるみたいだからね。ね、シャッターは閉まってる時結構多いんだけどね。うん、はい、で駐車場からこの下を通って道路の向こう側に行きます。はい、これですね。ひせげ平天空回廊。はい、大山トレッキングコースっていうのもあるんだね。こっちが大山なんだ。こっち行くのね。はい、おはようございます。今日は日光の霧降高原に来ています。はい、今日は日本二百名山の二峰山に登っていきたいと思います。結構、ね、登りごたえがかなりあるんで、はい、今日は気合を入れて頑張って登っていきたいと思います。霧降高原のレストハウスで、そこから階段があります。はい、霧降高原といえば、はい、こちら1445段の天空回廊と呼ばれる階段ですね。長いね。そうだね、ずっとだもんね。2463メートルだね。現在地が5345メートルだって。だから1000メートル以上上がるんだね。1000ちょっとか。はい、じゃあこの1445段の階段、1段目からね。はい、ウォーミングアップで登ってきます。 OK、 じゃあ出発。時間は6時50分だね。こう階段がきつい人はね、遠回りになっちゃうけど、でもこれ遊歩道だからね。そっか。はい、はい、200段目。これは200だ。はい、300段目。はい、400段目。なんかメッセージがいろいろ書いてるね。そうだね。はい、500段到着、頑張れ500段目。はい、ここで1420メートル。ここはもともと霧降高原スキー場だったんだよね。こんなさ、こんな一人乗りのリフトだったんだね。そうだね。うん、もう何十年も前でしょ。2003年だね。38年間営業してたんだ。うん、ここはやっぱ霧降高原っていう名前だからね、結構霧の方が多いんだよね。霧がね、出る確率が。だから今午前中こんな感じですけど、これからだんだんガスってくる可能性は高いよね。うん、花もすごいね。これ何の花だろう。あ、白い、白いお花だ。はい、標高1449メートルの、ま、中間地点ですかね。で、ここにちょっと休憩小屋があって、天空回廊、こんな感じです。ずっと上まで、ここがまっすぐですね。おお、空に続く階段、ね、すごいね。まあ、行きますか。うん、はい、でももうここで700段目です。半分か。で、両脇にはこうやって花があって、紅白だね。花を見ながら登れるという。うわ、すごいね。急だなこれ。急に見えるよね。急だよ。いや、雲どんどん増えてない？増えてる？増えてるで。だってほら、来るとき多少見えてたのにさ、
全部雲になっちゃったよ。うん、これよ。はい、あと一段。こんな感じ。はい、はい、1145段到着です。はい、標高1582メートル、展望台の今はい、雲海。もうバテた。はい、ゴール。ゴールっていうか、こっからが登山口だからね。そうだね。1445段登り終わって、はい、こっからが本格的な登山口だね。そうだね。はい、行こう。そうだね、天気崩れる前にね。うん、なんか今のだけでもう乳酸が溜まったよ。こっからは自然のそのまんまの山に入ります。ここからは野生動物もいる可能性も高いしね。よいしょ。はい、鹿よけのくるくるを通ります。はい、出ました。うわ、風が強くなって、ね、風強いね。はい、1750m ぐらいで、結構で序盤から急ですね。はい、赤薙山って言ったっけ。赤薙はまだ柵だよね、まだあっちですけど。結構ね。まだまだ登るね。そうだね、あの、はい、結構アップダウンがあるからね、ここね。今日の工程が9時間から10時間だよね。通常コースタイムが9時間から10時間なんで。そうだね、ちょっとペース上げていかないとね、日が暮れてしまうから。はい、ちょっとした尾根に出ました。あ、尾根もっと風強い。はい、こんな感じ。あ、さっきの丸山よりこんなに上がってきました。はい、ずっとあそこ歩いていきます。焼き石コンボ。焼き石混合っていうとこだったね、ここは。うん、これ樹林帯入ったんだね、うん、少しね。結構これ滑る土だね。うん、もうだいぶ削られちゃってるわ。よいしょ。はい、こんな感じで結構根っこだらけで、道がいろいろあってルートが荒れてます。もう自分で道を作って歩くしかないですね。これといってどこ通るってルートはありません。赤薙山の山頂に行きますね。こっち、あっちだと多分薪で妙法山に行くと思います。あ、尺投げ。あ、赤薙の山頂来た。風がビュービューしてる。はい、
墓脇神社。はい、到着です。はい、2010m。 あ、墓脇はい、祠があります。あれが南大山で、これが女峰ですね。あそこですね、女峰山。はい、こんなルートです。いや、アップダウンが、はい、また下り。雲はだいぶ取れてきましたね。まだあっちの方は雲海の上ですけど。あ、でも半分来たって言われたから、ね、嬉しいね。うん、相変わらず風は強いけどね。うん、北斜後まで来たね。もう一つ登りかな。人登りどこじゃないよ。人登りどこじゃないか。いや、まだアップダウンあるよ。結構。2190m 地点で、だいたい今北斜から降りてきて、下って今登ってるとこです。岩ゾーン、石ゾーンですね。あ、きつい。はい、今度北側が見えるようになりましたね。あ、下見えるね。ね、ちょっとまあ木がいろいろあって、ちょっとあんまり眺望が良くないけど。これシャクナゲだよ全部。あ、これ？この葉っぱシャクナゲだ。あ、じゃあ実がついてるからこれから花咲くんだね。うん、さっきね一箇所だけ咲いてたんだ。あ、本当？うん。へえ。これからどんどん咲くね。まあ、まず寒いからね。うん、はい、独標一里ヶ曽根。まだこっからだって1時間半。うん、前回ねここまでできて、でここを降りてったら雪がすごくて撤退しました。だこの先はまだ自分たち未踏なんですよね。今日は山頂に行きたいと思います。すごいね、ざれてるね。そうだね。水場が 20m ぐらいであるみたいです。 H2O って書いてあるもんね。うん、水出てんのかな。ちょっと見てくる。あったあった。へえ。あ、水場出てます。へえ、なるほど。ほんと 20m 近い。へえ。はい、2300超えてきました。
こうやってところどころ開けてるとこがある感じで、平らがあったり急登があったり下ったりで、結構やっぱり激しいですね。あ、見えてきた。あそこが予報かな、向こうの一番上が。だから多分こっちからその辺のピークを越えてその山行くのかな。まだまだ先だね。うん、またこんなに下るんだけど。いや、まだまだアップダウンあるからね。あ、やっぱさっき向こうから見たちょっとハゲしたここの山の脇通るんだね、ここね。結構崩れてるわ。うん、やっぱそうだ、さっきあそこから見たんだもんな。これ上りいるとき下りこう気をつけないとあれだね、うん、石落としちゃうね、うん、なんかすごいとこだねこれ。すごいすごい。まあでも足場を気をつけながらゆっくり歩いていけば危ないとこはないですね。こんな感じなんだね、こっちは、ね、うん、これ雪あると危ないかもね。うん、さあでももう少しで2400行くよ。はい、あ、もう少しか。はい、こんな感じで結構枯れてますね、下が。だいぶせっかく登ってきたのに真っ白になっちゃったよ。うわ、だいぶ真っ白。マジか。そこ過ぎたら山頂じゃないかな。三角点があるはずなんだけど。はい、三角点かな。三角点。はい、三角点。三角点の先なんだね、山頂はね。お、雪がだいぶ出てきた。うわ、ぐっちゃぐちゃじゃん。あ、すごいね、ずいぶん。雪が溶けて、結構ぐちゃぐちゃになってる。いや。うわ。ぐちゃぐちゃ。こんな感じ、ちょっと普通。ああ、着いた。お、今度こそ本物。お、本物だね。あそこさんじゃっぽい。よいしょよいしょ。ああ、長かった。長かった。11時11分。わーい、到着。イエーイ、到着。よし。お、南大山。南大山。うん。あ、これ下行っちゃうと唐沢小屋があって、二個の方に抜ける道なんだね。うん。わあ、すごい。わあ、すごい。うん。はい、二峰山到着。2483メートル。こっちがちゃんとした看板だね。あー、やっと到着だ。はい、到着。到着。女峰さん到着です。あー、おでーす。で、あっちが南大山。うん、ね、太郎があれかな、あの後ろが太郎かな。太郎さんか。太郎さんから郵送してきたのかね、多分ね。テントっぽかったもんね。うわー、すごい。こっち崖だ。うわ。
あでもなんか少しガス取れてよかったね。そうだね。いやマジよかった。中禅寺湖もちょっと見えるんだね。ちょっとだけ。うわなんかそこら辺だけすごいねガスが。南泰山。はい知らねえ。あでも全体的にほらすごいよほら、うん、全部見れる。でもちょっと北側の方はガスってるね。じゃあ向かいますか。忘れ物なしね、うん、11時45分じゃあ行こう。 OK、はい、あほらあずっと見えるよ歩いてきたとこがね。雲なくなったじゃん。うん、全然なくなったんだけど。なんだ。え、全くないよ。わあ、よく行ってきたな。遠かった。はい、丸山見えたし、もうあともうちょっとだ。もうちょっとだね。あそこまで下って、あと階段か。天空の階段。天空の階段降りてゴールだね。またあれ降りなきゃ。はい、14時56分、うん、はい、ゲートまで到着。やっとだ。長かったな。長かった、うん。あー疲れたね。疲れたね。はい、天空の回廊下ってます。もう霧もなくなったし。はい、じゃあ女峰山無事降りてきました。結構アップダウンがすごい激しくって、何十箇所あったんだろうねアップダウンね。ピストンで行きと帰り同じコース登って降りてきたんですけども、行きに下ったところは帰りは上りなんで、はい、あのまんべんなく、ね、ハードなコースでした。はい、では今回もご視聴いただきましてありがとうございます。また次の動画でお会いしましょう。お疲れ山でした。